ですね、いつもの河原に来てます。スノーピークの焚き火台に、ちょっと初めて火つけてみたいと思います。燃えるんでしょうか。はい、誰も河原にいません。仕事サボってるような人が寝てるぐらいですね。お、来たか来たか。どうなんでしょうか。で、これ乾燥しててすぐ燃えそうなんだけど、なんか山で拾ってきた木あるんですけど、これ燃えるんでしょうかね。怪しいな。少し乾かすか。これなんか結構しけってるね。冷てえし。ああ、シューシュー言ってっから濡れてるな。聞こえっかな、シュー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 言ってんの。燃えねえな、きっと。大きさ L 買ったんですけど、 L でよかったっすよ。おお、シューシュー言ってるよ。結構燃えますね。いや、すごいあったかい。パチパチ言ってんな。なんだこれ、知らない人見たらバカだと思うだろうね。なんだ
りゃ。